遅れるな。先陣は我らがいただく。いいよ。お礼。かしこまりました。なんとかなりました。この一撃に耐えられますか。皆さん、お手柔らかに。我と共に来たるわ。行け。無念。相手になろう。放て。ごきげんよう。邪魔です。これはぁ、あ、遅れを取るな。はっ。我が修羅に敗北なし。はぜよ。殲滅せよ。攻めるのです。竜は天下にただ一人。あらあら、我と共に来たるわ。焼き払え。相手になろう。どうした、こんなものか。ごきげんよう。この程度の壁造作もありません。敵は弱い。一気に叩き潰せ。遅れを取るな。私に続け。信念を持って戦い、そして勝つ。お前が嬉しいならばそれでよい。なすべくしてなすなり。あれから俺はケイシーの血を後にした。昇進旅行、そんな大したもんじゃねえ。ただ俺の傷ついた心にはこの駅州の不毛な大地が合ってると思っただけさ。だが俺は駅州をさまよううちに山で道に迷い、いや何かに導かれるままこの漢中の地にたどり着いた。そこは不思議な場所だった。戦続きで世の中が乱れているにもかかわらず、この地は実り豊かで平和だった。何より驚いたのは、この地を支配しているのが皇帝でも貴族でも族でもなく宗教だったってことだ。昔の俺ならばくだらないと感じたことだろう。いるかどうかもわからない神様なんてものを拝むなんてのは、この世に絶望したバカのすることだ。宗教なんてものは誰も救わない迷信だ。昔の俺だったらそんな風に決めつけていただろうな。だが彼らは、五島米道は違った。五島米道が祈るのは豊かな実りそのものなんだ。ここには王様を気取って威張る奴も、奴隷のように這いつくばって生きる奴もいない。みんな平等に米を作り、それを分け合っている。俺は彼らの教えに心から感銘を受けた。五島米道こそ古の賢者たちが求めた理想の社会なのではないか。そうだとすれば、ここがまさに俺の探した桃源郷なのだ。
か、潜伏さん。ゴトベイ堂の教師長老様は流れ者に過ぎないこの俺をゴトベイ堂に受け入れてくれた。俺は長老様のお人柄に触れ、その高い志を支えていこうと心に決めた。そう、それこそがこの俺の天命なのだと。善福さん。いや、こんな米俵、僕にとっては軽いものですよ。何せ鍛えていますので。畜生、長老ちゃんの眠りを妨げる奴は許せん。どこの誰だその不届き者は。いや待て、それはまさかこの俺では。いや、そんなバカな。だが万に一つくらいは可能性が。善福さん、変な顔になってますよ。やっぱり米俵10個は無理です。いやいや、僕には君の心にかかる雲が見えてしまっただけです。話してくれませんか、長老様の胸を痛めるその罪人について。実は、俺、この助手が君のことをもし悩ませているのなら、僕には全てを受け入れる覚悟が。実は龍将様のことなのです。あの変態漁師め、この俺が成敗してやる。早まらないで善福さん。実は龍将様とのお話し合いが、その一方的な物別れに終わってしまって。ああ、なんだそういうことですか。てっきり龍将が長老ちゃんの可愛さに目をつけて毒牙にかけようとしていたのかと。そういうことは長老にはよくわかりません。真面目に聞いてくださらないならこの話は終わりです。僕は真面目です。龍将様は漢中は石高が多いので年貢を倍にすると。倍ですと。はい、今年もたくさんお米が取れましたが、お腹を空かせた皆さんを大勢受け入れたせいで私たちにはお支払いできる年貢がありません。そのことは龍将様にもお伝えしたのですが。あの変態は何と。はい、年貢を払えぬばかりか不定の輩を取り込み勢力を拡大しているとはけしからん。お前たちゴトベイ堂は一体どういうつもりなのかと。ひどい言いがかりですね。ですが龍将は大人物を装ってはいますが、その実ケチで強欲です。奴の動かせる兵力はたかが知れています。その上あいつの側近部隊は黄金を倒すために外征中。そのような申し出突っぱねてしまえばよいのです。それはその側近部隊を率いる劉備さんが近々帰ってくるのだとか。劉備ですか。
師匠、そんな奴らを相手にするにはいかなる策を用いればいいのだ。もし戦にでもなったら大変です。でもお米を渡すことはできません。私たちはどうすればいいのでしょう。安心してください、長老様。人々の暮らしを脅かす悪はこの愛の軍師全幅が許しません。全幅さん、そうですね、私たちには全幅さんがいらっしゃいますものね。